米沢の冬でも暖かく健康的な睡眠環境を提供する。山形大学のゼオライト研究との出会いが始まりだった。それは米沢品質アワード2019に挑んだ企業、株式会社シルキーリビング。ゼオライトを寝具に取り入れるのに非常に大きな挑戦でありました。試行錯誤を繰り返して非常に暖かくて衛生的で健康的なお布団が作ることができました。温熱、調湿、消臭、抗菌防カビ作用があり健康を維持すると言われている天然鉱石ゼオライト、それをナノメートルというパウダーにして綿に練り込み、糸を作り中綿に使い生地に織り込み裏生地にプリント加工。山形大学との出会い提携が他にはない衛生的な羽毛布団を誕生させた。暖かくて快適なのはもう当たり前、それプラスやっぱりより健康的な眠り、寝てる時に健康管理ができる。さらに米沢は良質なゼオライトの産地、そのこともまた彼らの開発意欲を後押しした。米沢市の地元の企業とのタイアップ、あるいは地元の大学とのタイアップということで、今後も新たな商品を寝具以外の商品も含めて開発していきたいなというふうに思っております。アイマスクなど快眠を助けてくれるアイテムやカーテンなど、住宅環境を整える空間づくりへゼオライト商品開発の夢は広がっている。メーカーでありながら販売部門を持っておりますので、直接お客さんの声を吸い上げるということができますので、吸い上げたご意見をすぐ商品に反映していきたい。布団業界では大学などと共同研究することはまずないという。常識外の挑戦を可能にしたのはお客様の健康を第一に思う気持ちだ。次の米沢を輝かせる挑戦と創造が生み出す価値、米沢品質、その先駆者である株式会社シルキーリビングの挑戦はこれからも続いていく。